ある暑い日に。虹の翼は喉が渇いて町の近くの湖の水を飲みました。ところがその水がきれいでなかったので、クラクラして病気になってしまいました。素晴らしい翼の色が消えて、力もなくなり、空も飛べなくなりました。世界がひっくり返っちゃったみたいな気分になった虹の翼は、しくしく泣き出しました。賢者とその弟子と四季の神々、涙も枯れるけど、自然の和の島に住む賢者のことを思い出し、会いに行く決心をしました。力と魔法の色を取り戻すために、自然の神々に会い、地球の魔法の秘密と呼ばれる言葉をもらいなさい。もう一度力を与えてくれるだろう。さあ、行きなさい。虹の翼はまず初めに二人に進みました。大地の種というハートから光を放ち、太陽と月の形に変えた炎の前で頭をした自然の神に出会いました。力を取り戻せるようにと、大地の魔法と秘密を教えてくれました。私が大地と一つ。大地を愛してる。大地を大切に。大地からのエネルギーを感じている間に、翼は真っ赤な色に輝き出して、勇気が湧いてきました。
虹の翼は大地のためにこれからできることをしたい。そして平和を願いました。
私は太陽と一つ。太陽を愛してる。太陽を大切に。鮮やかな金色。
私は空気と一つ、空気を愛してる、空気を大切に。
私は星々と一つ。星を愛してる。星を大切に。水がきれいになりますように。
そして人々が地球を愛し、人が人を愛し、大切にしますように。平和であり続けますように。Thank you.
溢れる。さあ、一緒に虹をかけましょう。歩けるところだけ歩きます。よろしく。